Hi, how are you doing? 今日はですね、皆さんにカリフォルニアの最低賃金の話をさせていただきたいと思います。今現在ですね、このような私どものような小さい店をですね、時給最低賃金が11ドルなんですね。1時間に11ドル。これを支払わなければいけないと。はいでもこれが大きい事業所になりますとですね、これが26名以上。これになると12ドルなんですね。これは大変頭の痛い問題です。こういうふうな小さいお店にとってはですね。これが毎年上がると。ちなみにこれは今だんだん上がっていってますけど、これターゲットが15ドルになるまでこれは続くと毎年上がるようです。ですので今年が2019年ですね。これが11ドル。最終的に23年の15ドル。ここまで持っていくと。こういう流れでね。頭が痛い問題なんですけど、これしてフェデラルの方のねミニマムっていうのもあるんですよ。フェデラルっていうのは基本的にこれ以下では絶対出してはダメだと。フェデラルと州という2つのものがありましてですね、基本フェデラルの方がいつも安いんですね。大体時給は安い。でそれは最低賃金をここまで出さなきゃいけないですよ。でも州が決めたこと、これが大事ですから決められたようにフォローしなきゃいけないということなんですね。どうしてもね、サンフランシスコとかとても物価とか高いんですよ。家賃とかもワンルームでね3000ドルとか一部屋で3000ドル30万ですよ。こういうねやっぱり家賃が高いところでね、当然やっぱり時給を上げていくのは住んでる人たちにとってはもう必要なことなんでしょうね。うちの方は田舎の方ですのでそこまで高くないですからね。ですけれどもやっぱり州自体に決められたことはフォローしなきゃいけない。現在2019年の6月この時点で今11ドルがミニマムになっています。私どものような小さい店はですね、本当に頭が痛い問題です。そういうことで